人間ってやっぱり自分の体を守る常在菌っていうかね、はい、うんうん、みんな持って生まれたなんか菌って、うん、菌と共にずっと人間って生きてんのに、ね、何もかも殺菌とか滅菌とか除菌とか、うん、まあね、テレビ CM ね、冷静に見とってくださいよ、5つに1つは滅菌除菌系の CM ですよ。そんだけ売れてんねやなと思うけど、まあうでね、で僕は意外とあんまりあのアルコール消毒とかって、はいはい、果たしてどう、まあね、一応立場上せなあかんから一応してますけど、うん、はい、あんまり正直はしたくはないんですよね。そうですね、なんで綺麗にしすぎるから、うん、なんかあの女性でも、昨日もその話ちょっと話題になったんやけど、あの確かに綺麗はいいことなんでしょうけど、例えばね、おしっことかうんちとかでした後のあのボシュレットなんかも、はい、まあ、要は塩素ね、カルキの入ったあれで洗うのはいいんだ、綺麗になるからいいんでしょうし、本人も気持ちいいし、僕もうんこした後のウォシュレットかなり趣味みたいになんか7分ぐらいやってますもんね。それは長いですよ、ね、ちょっと違うと思うちょっと違うと思うすごい気持ちいい。で、ね、その7分ぐらいやってる間にね、自動で止まるまで大体ずっと座ってるんですよ。自動で止まるんですね。あ、止まる、止まる、ずっとやってると最後自動で止まるんですよ、こいつは永久に座ってるって思うんでしょうね、あの便座がほんでね、でもその7分の間に毎回思うことあるんですよ。これでもね、誰か人に頼んでですよ、例えば山下さんに頼んで、はい、悪いけど山下さんとあんま飛び散らんように俺の肛門にピンポイントで人肌ぐらいの湯をずっと7分当ててくれ言うてやってくれませんよね人に頼んでもそんな2000円ぐらい払っても2000円でできるかあんなことって言われますよね。けど彼ら黙っと7分間ずっとですよ、同じ勢いでね、勢いで、うん、ここでちょっとターボとか押したら強くなったりね、はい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 、マッサージとかやったらワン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 とかって縁のあたりまで綺麗にしてくれて、ほいで拭いた後、ね、温風までかけてくれる、温風かけて乾かしてくれますもんね。こんなありがたいサービスただですもんね。そうですね、うん、だから何を座ってなんで俺座りながらね毎回それ考えてしまう。これ人にやって言うても誰もしてくれんって、でもこの機械はすごいわ思って、うん、それね、あのうんちはいいんちゃうかなと思うんですけど、女性のねビデとかって、はい、やっぱりこう外部からのなんかそういうね、うん、あの何か雑菌なりばい菌のそういうものが入ってきた時に、自分が持ってる菌がそれをね排除するというか、それと戦うみたいな、そういう常在菌ってあるはずなのに、その塩素の水を当てることによって体内に持ってる菌を逆にきれいにしすぎて死滅させてしまってるがゆえに子宮頸がん増えたんちゃうかみたいな、うん、で子宮頸がん増えたってなったら今度はさ、子宮頸がんにならないワクチン打つとか、はいはいはい、あんなになってくるとなんかこう、なんか化学薬品化学薬品みたいなスパイラルになって、なんかそういうね化学薬品系のスパイラルに陥るぐらいならば、天然由来のね自然のものでなんかそういうあのね綺麗にするとか匂いを消すとかみたいなことが活かせれたらというふうに思った商品がなんと今ここにあるじゃないですか。この誰が作ったか知らないけどね、素晴らしい、はい、ありがとうございます。いやけどコロナがまさにほんまそうですよね。おっしゃる通りですよね。いやだってこれこのワクチン打っての話今しても大丈夫、あ、いいですよ、はい、いいですよね、うん、僕ね本当、まあ、他にもちょっと今日は山下さんと南部さん以外にもなんか呼んでもいないギャラリーがちょっとそれも全員男性だったよねなんですけど、まあ、ちょいちょい来てくれる横井塾長とかもねあの やっぱ暑いのに塾長暇やったんですもうずっと大黒さんのように笑ってるだけで言葉出てこなくなってきましたけどけどね塾長実際ねあのワクチンワクチンって確かにまあみんなが打てば集団免疫ってね手に入ったりして収束が近づいてとかって、まあ確かにそれも一理やし、なんか国民運動のごとくみたいにねマスコミも言うし政治家も言うしってしてるけど、でも現実今まで体内に入れたことのないちょっと 別の種類のものを今入れてますよねワクチン。けどねこの
ワクチン打ち始めてね、僕らが例えばビリーさんもよう知ってるその五円紬大学のね、例えば北海道校でいつもめっちゃね、活発にいつも撤退してくれたりすごいいつも動いてくれてる早田くっておってね、それの弟44歳でワクチン打った翌日亡くなったんですよ、急死ですやんね、急死で何も病気も何もなくてめっちゃ元気してて、でまあ、医療関係の仕事してたから早めに打たなっちゅう話で44歳ですよ、翌日コロッと。でもう一つ仙台校五円紬の今主催やってるね、二人あのちょっと声がキンキンしてんのね、なんか僕はもうキンキンギャルズって呼んでるんですけど、とてもギャルじゃないんですよ、もうええ年なんですけど、その二人のうちの片っぽの千秋ちゃんって呼んでね、千秋ちゃんのいとこもワクチン打ってこの間亡くなったんですね。だって今紬生きてる人間ってコロナであちゃこちゃ止まってるんで、実際今紬動いてるって全国300人ぐらいですよね、そのうちの2人ですよ、これすごい確率なんですよね。だってあのコロナに感染したとかっていう話もちょこちょこは聞くけど、割合で言ったらワクチンでこんなことになったの方がある意味僕的には割合高いんですよ。高いですよね、確かに。そう、僕らめっちゃ怖いなこれと思って、でね、高齢者の人って副反応みたいなものも逆に意外と出にくいっていう部分もあるんちゃうかなって、結構あれなくなってる。で僕ねもう一つやっぱ恐ろしいな思ったのは、その北海道のね、あのそうお兄ちゃんの方が僕らよく知ってますよ、でやっぱこうおかしいっつってね、で病院にも何べんも何べんもこう言いに行って、でほんまは亡くならはったすぐにね、あの解剖しますかって病院から言われたって、けど解剖するのお金かかるし、それもあちゃこちゃ切り刻まれて、なんかやっぱそんな姿親みんなもやっぱりね、なんか悲しいもあれじゃないですか、お金もかかることやし、でね解剖したところで命戻ってくるわけやないのに、それええわ言うてせえへんかったって。で後から考えたら、解剖しておけばもしかするとワクチンが死因の因果関係になってたかもわからんみたいなもんが出たら声を大に言えるのに、もう焼いてもうたから、もう後の祭りになってもうたって、せけどなんか納得いかんくって、何遍も何遍も何遍も病院にね、やっぱりおかしいと思うんやっちゅうのを言いに行ってたら、何遍かのうちにね、病院側がもう一応病院が認めた死因っていうのはね、大動脈解離、要は太い動脈の血管が、その避けるというかね、なんかそこからの大量出血みたいな話で収めようとしてたらしいけど、親族がバーバー言うでしょ、そしたら分かりました、まあ、そこまでご遺族の方があの疑問を感じるようならば、あの病院はもう病院の中でいわば言うたらもう納めとこうとしてたやつを厚生労働省の方に一応報告だけはさせてもらうようにしますって、それで報告された事例が厚労省の発表しているワクチンの影響でもしかするとというような人数に初めてそこでカウントされるんですね。途中で泣き寝入りしてる病院の中で止められてしまってる数何十倍もおるって言われてるんですよね。そう考えたらだいぶ恐ろしいですよね、っていうことも考えるとやっぱり自分で考えなあかんなって話ですよね。自己責任ってやつだね。ね、自分で考えなあかん、やっぱ心の目を持たないかな、おそれもね、今年ね、今年私中村文明はですね、はい、昨年はコロナでえらいこちゃえらいこちゃえらいこちゃって言いながら、なんか海の苦しみからなんか全国土砂回りツアーみたいな、もう少人数でなんか助けてっていうパターンのあれで、あれが去年のメインイベントみたいなもんやったんですけど、今年はなんかせえへんのとこの間からよう言われてたんですけど、よし心の目を養うことやと思って、ほんでね、僕今年ちょっと秋頃に、いっぺんちょっと全国行脚しようかなと思って、でそれはね、あの盲目の目の見えない、生まれながらね、で目が見えないんだけどすごいピアノと歌が上手で、もう上手なんていう次元じゃないですけど、佐藤ひらりちゃんっていうね、もうこれは久しぶりに、ひらりちゃんと一緒に、はい、あの熱海で、あの熱海のこう立派な能楽堂でね、まあ、ひらりちゃんのライブと僕のトークとの、それをあの船井総研さんの、あの、まあ、船井幸男さんの息子さんとかがちょっと船井幸男記念館っていうやつの5周年記念イベントみたいなやつに
その僕とひらりちゃん呼んでくれて、僕ちょっと久しぶりにひらりちゃんの歌声聞いたんですけど、ね、はい、めっちゃなんかレベル上がってるし、二十歳になってね、彼女もね、もう二十歳になる、二十歳になったんですよ。ほいでなんか僕中学生ぐらいの頃のひらりちゃんよう追ってたけど、ちょっと1年半ぶりぐらいにこの間二十歳のひらりの声聞いて、もうめっちゃ感動しましたね。で会場の皆さんもうみんなボロボロ泣いてね、もうこんな子が世の中にいるなんてっつって、でその佐藤ひらりって、まあ、20歳ですよ、はい、それとこの東京オリンピックパラリンピックもね、うん、君が代を私に歌わせてくれ言うてね、あの小池都知事に直接会いに行ってね、頼みに行くような子なんですよ。素晴らしいですね。だけどね、あの子すごいですよ。例えばこう携帯で僕らこうなんかGoogle 先生になんか聞くときとかもね、こう文字打ったり言葉で聞いたり、で普通に返ってくる言葉は普通のスペースで、あのスピードで聞くじゃないですか。ひらりちゃんせっかちなんでね、普通のスピードで聞いてるとイライラしてくるんですよね。で耳めちゃくちゃいいから、その Google 先生が答えてくれる、答える速度をね5倍速ぐらいで、もうね横で見てたらすごいですよ。この携帯が話す言葉がね、こうなんです。でも一語一句ひらりちゃん全部聞こえてるんですよ。僕ら全くわからないんですよ。すごいですね。でも彼女にとってはそれが普通なんですよ。こうやってね、こうやってね、こう耳の近くに携帯持ってきて、なんか指でなんかちょっとあれなんかを調整してんのかしながらね、何かにって聞いたら、何とかかんとか、あなた普通の健常者よりかなり早い時間軸で生きてるよねみたいな、うん、同じ答え5分で聞いて理解してる健常者の僕らの5分の1の速さで物事を調べてますよ。すごい、あの耳は。でだって小学校の時にあのニューヨークのアポロシアターとかでライブやったりとかもしてるし、もう今彼女は武蔵野音楽大学に、はい、あのいてますけど、あの子多分大学出たら多分めっちゃ大きい音楽プロデュースとかの芸能プロダクションとかもう多分引く手あまたになりますから。今学生時分やし、コロナでやっぱりこう人前でやれない歌えないっていうのがなんかすごくで、一応ね文明さんとコラボでやるこういうのがすごく私大好き言ってやたら言うてくれるんで、もうとこなひらりちゃん、ちょ全国回ろうかいっぺん言うて、テーマは、ね、僕それこそあの部屋を、部屋というかこのホールをね暗転にしてね、真っ暗にして、でひらりちゃんのただ真っ暗の中でピアノを弾く、歌を歌う、でひらりが小学校の時に作ったね、あの七色の夢っていう歌あるんですよ、七色の夢に向かって歩こうっつってね、でもうサビのとこなんかもね、タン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 、プチって止まるみたいなね、いやこんな曲聞いたことないわみたいな、で小学校4年生ぐらいの時に作ってる曲なんですけど、でも彼女は黒しかないんですよね。だから黄色も赤もオレンジも何もないのに、人の話の中で自分なりのオレンジのイメージや緑のイメージや、その見えないがゆえに、だけどそのひらりちゃんにね、もっぺんね、もし生まれ変わることできてしたらね、目見えて見える状態で生まれてきたいって聞いたことあるんですけど、その時ね絶対嫌って言いました。絶対生まれ変わっても盲目で生まれてきたい、だってみんな見たくもないものや見なくていいものまで見ながら生きてる健常者のみんながかわいそうに思ってる。で私は小学校の時からね、算数できんくっても理科の点数悪くってもね、まあ、ひらり目見えんからしゃあないわで許してもらえた。さあ私の何にも学校の成績を気にせずに音楽一本だけでやってきたって。けど目の見えてる子らはね、みんな平均点より A 点取れみたいな、親からわーわー言われたりとかしながらね、苦しそうなみんな見てきたから、私は生まれ変わっても盲目で音楽で生きる人生を歩みたいって、もうね感動しました。なんで僕は暗転の真っ暗な中で彼女が歌う七色の夢を聞いてね、みんなのこう目ん玉で見てる視力の目を、視力を一瞬奪うことで、みんなで心の目開かせてよって、
心の目でこの曲聴いてみたいな。でそれをこのコロナの時代でワクチンやのなんやのとかってね、いろんな情報を錯綜する中で、なんかテレビ局の誰かの言葉の中生きてたり、うん、SNS で流れてくるような陰謀論の誰かの言葉の中で我がの意見みたいにもの言うてる人いっぱいいるけど、みんな一人一人がオリジナルの心の目を必ず持ってるはずなんやから、そのこの世の中を見渡す眼球で見る世界と心の目でものを見られるという、その2つの力を手に入れるきっかけにその会場にお越しになりませんかみたいなことを、まあ活発に動いてる五円紬大学のみんなとかをちょっと頼ってね、で北海道から九州までちょっとこのコロナ禍だからこそやってみたいかなと思って、という僕の宣伝のプロセッション。山下さんの消臭スプレーの話からいつの間にか黒船カンパニー主催イベントの宣伝になっちゃいましたけど、もう4分の3終わってしまいました。いい話をありがとうございます。だけどね、こう自然由来のそうですね、そういうもので、まあ、人ちょっとでも世の中良くしていきたいなっていうのと、僕の仕事自体がその水をきれいにする仕事をしてまして、あれいいですよね。僕もビリーさんにちょっと聞いただけやけど、はい、あの使い捨て回路、そうですそうです、がもう冷たくなって、はい、ゴミになるはずの使い捨て回路を、はい、なんか山下さんがうまいこと加工するかなんかして集める仕組みを作って、で今ね全国から延べで7000人ぐらいの方が回路をうちの倉庫に送ってきてくださって、会社さんも100社以上もやってくださってて、でそれをこう加工しまして、中身出して加工して、それをまあいろんなヘドロのあるような汚いところに入れると、ヘドロがどんどんなくなっていって水がきれいになって自然が回復していくってことができるんですね。でそれをこう、あれそれすごいプロジェクトですよね。ありがとうございます。大阪市民がみんなで協力してみんなで回路を集めて道頓堀入れたらどんなきれいになるかとかね、めっちゃ水きれいになるやろね、実験してね。で翌年道頓堀競泳大会とかやったらね、最高ですよね。うん、あんな飛び込むだけでもくそ汚ねえみたいに思われたところはもうみんなガブガブ泳いでね、はい、し始めたらめっちゃ盛り上がるんちゃいます。そうですね、本当にそういうことどんどんやっていきたいですね。ね、その回路で水をきれいにしようみたいなやつが山下さんのところの前にいたら、そうです、メインプロジェクトみたいな。そうです、そうです、はい、でこの消臭酵素の消臭スプレーはそれに続く第2弾みたいな。そうです、そうです、ご縁いただいた方が作ってる酵素がありまして、うんうんうん、僕一回前も去年からクラウドファンディングやりまして、うん、それのリターンでその酵素も出したんですよ。人の体にいいってことで、うんうん、環境を良くするっていうのは、まあ、人の体も良くするっていうのが含まれてるので、うんうん、それでやったんですけど、それを使ってこの消臭スプレーを作って、うん、その体にいいもので消臭スプレーができるっていうのを広めていこうってことで、ただ体にはどんなとこ、頭臭いとか言う人も、ね、もう全然焼き終わっていろいろ言えないことあるんですけど、基本的にはどこに使ってもらっても大丈夫ですし、僕毎日飲んでます、うん、体内にいいと耳みたいですね。いいです、すごい腸の調子が良くなるみたいです。腸の調子が良くなるので酵素ですもんね。はい、うん、そうなんです。この酵素 の, あの元お、南部さん、はい、23分18秒にして初めて声を発しましたね。南部夏さん、名前言うた以来ずっともう置物みたいになってましたけど、どうぞ喋ってください。いいですか、はい、こういう時遠慮せんと喋るタイミングを失うんですよ。そうなんですよ、入らなと思って、この酵素なんですけど、元をたどればその果物とかの酵素を抽出して作ってるんですよ。本当にもう元をずっとたどっていけばの話なんですけど、なんでもう本当にそもそも体の中に入れても全然大丈夫なもの、うんうん、普段食べてるものの中に入ってるようなものが入ってて、うん、でそれで匂いが消えるっていうものになってるんですよね。一緒に2人で3人で酵素を作ってる工場も見学行って、うんうん、でお話も聞かせてもらって、うん、でまあ素晴らしいなと思って、はい、いや酵素ってこの間ね僕ね誰と喋ってたかな、なんかの先生みたいな人で、どこの誰だか覚えてないですけど、日本人って海苔とか好きじゃないですか、海藻とかね、もずくやとかあんなもんも含めて、でああいうのってこう要素という一つのこうミネラルを取り入れるわけですけど、これ意外とね白人というか白色人種の人たちって海苔を消化するための消化酵素っていうのを持ってないんですってね。そうそうそうね、で
でも逆を言うと日本人はあの牛乳を消化する酵素をそもそも持ってないんだ、うん、だからお腹壊すんですよ、ね、だから子供らねお腹ピーピーになるとか牛乳飲んだらちょっと具合悪なるとかっていうのはそもそも遺伝的にそういう酵素を持ってないっていうことらしいですね、うん、なのであの白色っていうかね白人の人たちはあの海苔を食べたりすると殻具合悪くなったり戻しても海苔が何も消化されずに戻ってくるとかねあるらしいですね、うん、だから日本人は特にその海のミネラルをなんか日常的に海苔なんかもせやし海藻類なんかもあの要素を入れてることで意外とこのもしかするとコロナの感染者の数や率なんかも欧米に比べたら圧倒的少ないですよね、うん、もしかするとその消化酵素があの人で買ってるかもしれんちゅう話を聞いた時、うん、へえと思ったんですけどそれの親戚のいとこみたいな話ですねこれだいぶ近しい親戚だと思うんですよ、ね、これあれでしょあのなんか永谷園の味付けのりにかけるとシュッてすると5秒後に海苔が消えてなくなるとかねなんかそんなはずはないと思うんですけどまあ、一応であの匂いの消えるその原因匂いの出す原因として雑菌が発色したりとか そうですよ、ね、それを抑えることで匂いが出なくなるのでなるほどそれなんや、はい、なるほどそれいいっすねそうなんですだからね消臭ってだけ聞くとね、うん、化学の力でこう匂い物質を抑え込むみたいな風にイメージする人おるかもしれんけど、はいはい、匂いっていうのはそもそもそうなんですよね、はい、雑菌が繁殖することで異臭が漂うんですよねだって雑菌撲滅っていう感覚の消臭スプレーなんだとそれが自然由来のもんなんだと、はい、ね、はい、これの宣伝をこんだけしたがためにあれですやっぱりクラウドファウンディングで興味持ってちょっとあのクラウドファウンディングのお力も貸してねっていうことも言うといた方がいいんですよねあそうですそうです、ね、クラウドファウンディングもうすぐ始まりますのでまた皆さんに応援していただけたら応援していただいて資金が集まれば、はい、もっとたくさん作れたり作れてうちの黒船ファームの障害者の子らもそれでお仕事が増えたらありがたい話 で、はい、なんかそのね感謝の連鎖がうまくいくとね、うん、そうですね、はい、どうぞお金の余ってる皆さん方よろしくお願いしますクラウドファウンディングで、はい、何で調べたらいいんですかね、レディフォーもうすぐ出ますねレディフォーで酵素チャンスプレーって入れてもらったら多分出ると思いますおレディフォーなんとかって何ですか、ね、レディフォーっていうねクラウドファウンディングのプラットフォームの会社があるんですよああそうなんですか、ね、そこでやらせていただくので、はい、酵素チャン消臭スプレー消臭スプレー酵素チャン言いにくいですね酵素チャンスプレーです酵素ちゃんというもうキャラクターを作りましてあこのなんかアニメっぽいねこれね絵本になるんですよ絵本になる、はい、絵本を作ってもらいましてで子供たちにもこう環境についてとか体についてとか健康についてとかこう意識してもらうように子供向けの絵本を作りましたなるほど、はい、これをぜひはい、はい酵素ちゃんスプレーです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いしますという宣伝をしに来てくれたわけですよね。あの南部さん大丈夫でした？何さっき自治体喋った27秒ぐらいで。まあこれは悔しくて寝れんとかないですか？いやまあそれは自分の責任なので次回に生かそうっていうあるかわかんないですけど。始まる前も言うとったんですよ。もうなかなかに僕が喋り出してるところを見てこう食い入ることは難しいよ、ね、ほとんど喋らず帰ってくる人の方が多いから喋らんといかに存在感を出すかやからね頑張ってねって言うてたのにねあんま喋れなかった昨日来ていただいたそのクラウドファンディングの話もできたし、はい、なんかね会話の中でちょっと踏み込んだ話もできたから、うん、すごかったですね、はい、すごかったです今日の僕はまあまあ空気が読めてたから優しさがもう溢れてますねもう、うん、せっかく来てんのにほんま喋らさんと帰らせてしまうことが多いからですねありますよね、じゃあもう酵素ちゃんスプレーで、はいはい、もう出口がちょっと見え始めたコロナを乗り切りましょう、はい強引に締めくくりたいと思います、はいお届けしました中村文明と森と山下と南部でしたどうビリーでございましたすいませんどうもありがとうございました終わり方の口合わせしてないのか